皆さんこんにちは。ハイトーユータイチャンネルです。いつもご視聴ありがとうございます。今回の動画は株主優待が大人気、外食の飲食優待7銘柄について比較してみます。比較を始める前に、今回比べた7銘柄について良かったものを先にお伝えすると、サイゼリヤが良い感じでした。どんなところが良かったかということで、何を比較したかというと、まずは PER や PBR、ミックス係数で割安性を見てみます。次に ROE や ROA で収益性を見てみます。次に自己資本比率などで財務の健全性を見てみます。比較した結果をズバッと解説していきますので、ぜひ最後までご覧ください。ちなみに今回紹介する銘柄について、大人気の株主優待の内容と一緒に紹介します。まずは証券コード2702、日本マクドナルドホールディングス。必要投資額が約54万円、配当利回り 0.6%、 優待利回り 1.1%。 優待の内容は100株で優待食事券1冊が1年で2冊もらえます。1冊にはバーガー類、サイドメニュー、ドリンクの引き換え券が6枚ずつ綴られています。1冊を6000円として優待利回りを計算しました。次に3197スカイラーク、17万円で配当利回り 1.1%、 優待利回りが 3.5% で、総合利回りが 4.6% です。優待の内容は100株だと3000円の優待カードが年に2枚もらえます。ガストやバーミヤン、ジョナサン、いろいろなところで使えます。ちなみにスカイラークは100株よりも300株、500株の方が優待利回りが高くなります。次に7550ゼンショーホールディングス、約22万円で配当利回り 0.9%、 優待利回りも 0.9 で、総合利回り 1.8%。 株主優待の内容は500円券2枚、1000円分が年2回もらえます。ゼンショーも100株より500株の方が優待利回りが高いです。次に7581サイゼリヤ、約23万円で配当利回り 0.8、 優待利回り 0.9 で、総合利回り 1.7% です。優待の内容は100株の保有で500円のお食事券が4枚、計2000円分がもらえます。年に1回です。次に7630一番屋、約46万円で配当利回り 1.8%、 優待利回り 0.4% で、総合利回り 2.2% です。優待の内容が500円券2枚、1000円分が年2回もらえます。100株か200株の保有が一番利回り良いです。1000株だと利回りが下がります。券の色はやはり黄色。次に9861吉野家ホールディングス、約23万円で配当利回り 0.9、 優待利回り 2.6、 総合利回り 3.5% です。優待の内容は10枚の300円サービス券、合計3000円分が年に2回もらえます。次に8179ロイヤルホールディングス、約18万円、配当金については未定ということで0円にしてあります。最近未定という銘柄多いです。今までは年間に1株あたり28円の配当金を出していました。今回も配当金がなしということはないと思いますが、とりあえず0で計算していきます。優待の内容は500円の優待券が年間2枚、合計1000円分もらえます。ロイヤルホストやてんやなどで使えます。利回りについて色をつけてみます。利回りについて一番高いものを赤、2番目が黄色、3番目緑で色をつけてみました。配当利回りが高いのは一番屋、優待利回りが高いのはスカイラーク、総合利回りもスカイラークとなっています。配当優待チャンネルではこういった投資に関する動画を毎日投稿しています。ぜひチャンネル登録お願いします。文字が見にくいとか、ご意見や動画のリクエストもどしどしお願いします。
今回使うデータについてはバフェットコードというサイトのデータを使わせてもらっています。本当にありがとうございます。それでは最初に時価総額、一番大きいマクドナルドは一番小さいロイヤルの10倍、大きい順に紹介するとマクドナルド約7100億、スカイラーク約3400億、全商約3300億、一番屋と吉野家約1500億、サイゼリヤ約1100億、ロイヤル約700億という感じになっています。それでは指標を見ていきます。まずは PER、 10倍以下だと割安と言われている PER ですが、10倍以下のものはありません。このグラフからそれぞれの銘柄に順位をつけています。終わりの方で順位をまとめたランキング表を出しますのでお楽しみに。PER は高い方から順に6位一番屋 136.4、 5位ロイヤル 45.1、 4位マクドナルド 39.2、 3位スカイラーク 33.6、 2位サイゼリヤ 31.8、 1位全商 31.2。 ちなみに PER の出ていない吉野家は7位にしておきます。飲食関係は全体的に PER が高めです。次にPBR、 PBR は1倍以下であれば割安と言われています。高い方から7位一番屋 4.7、 6位マクドナルド 4.5、 5位全商 4.1、 3位スカイラーク 2.5、 同率1位全商とロイヤルが 1.3、 1位のサイゼリアとロイヤルホールディングスは 1.3 倍なので、純資産的に見ておおむね妥当な株価になっているようです。次にミックス係数。ミックス係数は PER と PBR を掛け合わせたものです。日本株の場合 11.25 倍以下であれば割安株と言われています。今回の7銘柄に 11.25 倍以下のものはありません。吉野家は PER が出ていないのでミックス係数は7位にしておきます。そして高い方から順に6位一番屋 647、 5位マクドナルド 175、4位全商 129、 3位スカイラーク 84、 2位ロイヤル 60、 1位サイゼリア 41.6 ということで、一番低いサイゼリアでも 41.6 ということで、ミックス係数では割安株とは言えない水準です。次に配当成功。配当成功は税引き後の純利益の中から配当金をどのくらい支払っているかをパーセンテージで表したもの。日本企業の配当成功の返金は約 30% です。配当成功が高いと無理をして配当金を出しているという意味から、配当成功が低い方を1位としています。高い方から順に7位吉野家 181、 利益の2倍近くの配当金を支払ったということです。高すぎます。6位一番屋 78、 これも高すぎ。5位ロイヤル 54、これくらいであればまだ許せる。4位スカイラーク 39、 これなら OK。 3位全商 26、 ここまでくれば安心です。2位マクドナルド 26、 1位サイゼリア 17 となっています。次に営業キャッシュフローを売上高で割った営業キャッシュフローマージン比率、これがプラスということは本業の営業活動が順調でちゃんと現金を得られているということ。 10% あれば優秀と言われています。逆にマイナスということは本業の営業活動で現金を得られていないということ。低い方から7位全商 5.5、 6位吉野家 6.5、 5位ロイヤル 7、 4位サイゼリア 9.4、 3位一番屋 11.7 で、ここから 10% 超え。2位マクドナルド 16、 1位スカイラーク 18.1 となっています。次に営業利益率です。低い方から低い順から7位吉野家 1.8 で結構低め。6位全商 3.1、 5位ロイヤル 3.3、 4位スカイラーク 5.5、 3位サイゼリア 6.1、 2位マクドナルド 9.9と高い感じ。1位の一番屋 10.1 も高いです。次に ROA、
ROA は当期純利益を総資産で割ったもの。低い方から7位、吉野家 0.6 で結構低め。6位ロイヤル 1.9、 5位スカイラーク 2.1、 4位ゼンショー 2.6、 3位サイゼリア 4.2、 2位一番屋 7.2、 1位マクドナルド 7.6。 ということで一番屋とマクドナルドが高めで良い感じです。次に ROE、 ROE は当期純利益を自己資本で割ったもの。低い方から7位はやっぱり吉野家で 1.5、 6位ロイヤル 3.8、 5位サイゼリア 5.8、 4位スカイラーク 7.1、 同率2位マクドナルドと一番屋 10.6、 1位ゼンショー 12.6。 次に純利益率、低い方から7位吉野家 0.3、 6位ロイヤル 1.4、 5位全勝 1.6、 4位スカイラーク 2.5、 3位サイゼリア 3.2、 2位マクドナルド 6、 1位一番屋 6.3。 ということでマクドナルドと一番屋が飛び出ていて、グラフの形は営業利益率と同じような感じ。次に総資産回転率、低い方から7位スカイラーク 0.8、 6位一番屋 1.1、同率4位マクドナルドとサイゼリア 1.3、 3位ロイヤル 1.4、 2位ゼンショー 1.6、 1位吉野家 1.7 という感じになっています。次に財務レバレッジは総資産を自己資本で割ったもの。自己資本比率の逆バージョンです。高い方から7位ゼンショー 4.8、 6位スカイラーク 3.4、 5位吉野家 2.6、 4位ロイヤル2、 3位一番屋 1.5、 同率1位がマクドナルドとサイゼリア 1.4 となっています。7位の全勝については 4.8 と他と比べて高めです。さっき見た ROE をもう一度。全勝が 12.6 で一番でした。 ROE が高い理由が今見た財務レバレッジです。私的には財務レバレッジが高いのは好きじゃありません。それよりさっき見た純利益率、一番屋とマクドナルドが高いです。この純利益率が高いことで ROE が高い方が好きです。しつこいですがもう一度 ROE、 全勝よりもマクドナルドと一番屋です。自己資本比率は 30% 以下だと財務が不安定なんて言われます。この7銘柄では低い方から7位全勝21、 6位スカイラーク29、 5位吉野家38、 4位のロイヤル50から高くて良い感じです。3位一番屋68、 2位サイゼリア72、少数点以下の違いで1位マクドナルド72となっています。次に負債資本倍率とも呼ばれる DE レシオ、有利子負債を自己資本で割ったものです。高い方から7位全勝 2.4、 同率5位スカイラークと吉野家1、有利子負債と自己資本が同じということ。4位ロイヤル 0.6、 3位サイゼリア、同率1位マクドナルドと一番屋が0ということで有利子負債がないということ。私は有利子負債がない方が好きです。流動比率は1年以内に返済を予要する流動負債を1年以内に現金化が見込まれる流動資産で、どの程度賄えるかを見る指標で、高いほど安全性が高いと言われています。低い方から7位スカイラーク38、 6位ロイヤル107、 5位全勝109、少数点以下の違いで4位吉野家109、3位マクドナルド158、2位サイゼリア291、1位一番屋376ということで、サイゼリアと一番屋が良い感じです。安定感があります。それでは今まで見てきたグラフのランキングをまとめた表を見てみます。こちら、1位の項目を赤、2位を黄色、3位を緑、7位を青で塗りつぶしてあります。順位を足して合計が一番少なかった合計ランキング、1位がサイゼリア、2位マクドナルド、3位一番屋、
当率4位スカイラークとロイヤル、6位ゼンショー、7位吉野家という結果になりました。皆さんこの結果どうでしょうか。1位のサイゼリア総合利回りは低めです。皆さんの中にはこんなランキングなんて当てにならない、総合利回りが高いスカイラーク吉野家を買うんだという方もいると思います。そういう方大好きです。利回りだけを見て投資をするありだと思います。投資をするのは個人の自由、自分の好きな銘柄に投資をするのがいいと思います。実際私も業績だとか無視して株の集体だけを見て投資をすることもあります。今回の結果が少しでも皆さんの参考になれば嬉しいです。それでは今回の動画はこれでおしまいです。ご視聴ありがとうございました。次の動画もお楽しみに。バイバイ。